シオンさん、気の毒にこの高さじゃそっちでしょうね。事故と事件の両面で捜査します。事故のわけない。ミオンはまだ見つからないんですか？そうそう、それをお伝えしたくて来たんですよ。実は見つかったんです。え？